そして今日福岡市博多区のテレキュー本社を訪れたのは J1 アビスパ福岡の長谷部重俊監督。ルヴァンカップでクラブ初のタイトル獲得に導いたほか、リーグ戦では7位とクラブ史上最高の成績を収め、優秀監督賞を受賞しました。そんな長谷部監督に今年の漢字を書いてもらいました。この字です。はい、喜び、はい、一文字選ばれたその理由を教えてください。皆さんに喜んでいただいたということ、また、それが私自身の喜びでもあるから、この字にしました。来年の抱負を尋ねると、来年は、今から考えて、年明けにいい抱負、目標を皆さんに伝えられるように休むことです。3週間休ませてください。